ドラゴンクエスト 11S 前回の続きからプレイしていきましょう。さて、城下町から上の町に行くために犬を使って門番をどかそうというところからですね。ちょっと犬貸してくんない？さすがドラコだわ。あの門番の慌てっぷりときたらマルフォイみたいな名前してんね。何見てんのよ。用がないならさっさと聞いてくんない？は？うちの犬を貸してほしい？冗談も休み休み言ってよ。この子は私と同じ生まれついての一匹狼なの。誰にも名付けはしないのよ。あ、でもそうね、レッドベリーと聖水をくれたら考えてあげてもいいけど。レッドベリーは木を揺らすと落ちてくることがあるらしい。仮装を出たら、いや、レッドベリーを持ってんだけど聖水は？え？マジで？なんでお前聖水がいるんだよ。レッドベリーと聖水っていう組み合わせがようわからん。え、俺、わかると思うけどって言われたけどさ、普通に、あ、教会とかでいいのかなって思ってて。完全に、教会行く気満々だったんだけど。買っちゃうか、聖水。高っ、これ。高いよ。もうちょっと安くしてくれよ。あ、違う、ごめん。これで、とりあえずもう、持っとくよ。高いよ、聖水。てか、お前なんか、直してあげたいんだけど、俺。なんかないかな？薬みたいな。ま、金ないんだけど、今。全然。よし。ん？ていうか、なんか、漁ったりとかできないのかな？この他人のうちを。なんかないか？お金とか。あ。イメルダの館。当たる占いが今なら無料。そうかそうか、それじゃ早速、デロロンデロロン出る方おる。見えた見えたよ。これからあんたに寄せかかる不幸がね。え？ほら、こいつを振りまけば不幸を避けることができるはずじゃ。ないよ、俺お金。だ、ごめん。100?100 か。ちょっと待って。あ？あ。時間が変わってしまった。そういうのも、てか急にバーンって変わるんだな。なんか、売るか。売れるもん。ねえな。ねえな。あ、この辺売るか。柔らかウールとかいらないんじゃない？うん、ごめん。ちょっと。布の服もいいか。あと、なんだろう。なんか置いとったら使うかもしれないみたいな感じになるよね。レッドベリーみたいな感じで。ちょっとなんか、うん、買うよ。もう1万ゴールドするもんだもんね。たっけー、買い物しちゃったよー。もう、くっそ、あの野郎。首を跳ねてやる。覚えとけよ。世界救った後、お前を最後に殺すからな。何もないかな。この門を仇で返す感じ。よし、あれ。ここ、無理か。こんだけ空いてると寒そうだな、冬場とか。めっちゃ寒いだろうな、下だしな、しかもな。え、だってここってさ、城で言うとこの、あれじゃない、堀じゃないの。見ず知らずの旅人なんかにうちの犬は貸せないわ。でもそうね、レッドベリーです。うん。渡しますよ。まさか本当に持ってくるなんて。ほら、ドラコ、あんたの大好物もレッドベリーよ。半分くらいしましょう。ふん。美味しいね、ドラコ。あとはこの聖水を振りまいてと。これでよし。あんたすぐ街の外に出て魔物に怪我させられて帰ってくるからね。これで安心してご飯を探しに行ける。ああ、いい子だ。何よ、なんか文句ある？まあ、約束だし、ドラコを貸してあげるけど、くれぐれも、丁重に扱ってよね。ほら、ドラコ、この兄ちゃんと遊んであげなさい。キョンキョン。もう来い。こいつを仕留めてくれ。どうもあれ。ここから先は、デルカダール王国の民が住まう町。怪しいものを、通すわけにはいかん。指名手配犯を知らんのか。通せ。ワン勘弁してくれ。
犬だけは、犬だけは。そんなダメなのか。おい、やったな。なんか悪いことしたな。城下町の城の近くにあるデクの店へ行こうぜ。まあいいけどさ。デルカダ牢獄の地下にある牢獄。太陽の光を二度と見ることができないと言われるってなかなかだな。あ、すごい、もう、あ、なんか入れる。夜とか昼とかじっと時間が過ぎるのが待てないって時は寝るに限るぜ。宿に泊まれば。あー、宿屋で時間をパッと変えれるんだね。どうも、指名手配犯です。お前らその顔どこかで見たことがあるような、ないような、ないような、あるような、思い出せないな。まあいいか。今はそんなことより一刻も早く悪魔の子を見つけ出さねば。目の前におるのにね。開けれる？お、開いた。ここじゃないのか。他人の家に勝手に踏み込んでうろうろするのや、かな、やばいよね。あれやで、恥ずかしいわ。何があったか知らないが、我々にはグレイグ将軍がついておる。心配することはないじゃろ。このおばさんの網、タイツってこと？いらない。スピースピー。装備。装備なのかな？道具。おっと。レディーのタイツ。あー、これあれなんだ。じゃあ装備できないってこと？俺たち男衆は。何してんの？ん？城下町のデクの店を探してる。ああ、お金持ちエリアに住む、お金持ちの住むエリアにそんな名前の店、ん？そんな名前の人の屋敷があった気がするな。ついでにいいことを教えてやろう。この家の屋上からロープを伝っていけば、そのお金持ちの住むエリアに行けるんだぜ。ちなみに屋上へはジャンプを使わないとたどり着けないぞ。ジャンプをするには丸ボタンを押すんだ。丸ボタンみたいな。よし。お金持ちの住むエリアにってなかなかあれだな。よし。すごいな。アサシンクリードみたいなことやってるけど。まあ夜だしね、あんまり人もいないだろうし。っていう問題なのかは知らんが。え、ここってこと？お金持ちの住むエリアってすごいな。よし。お金持ちなんです？こうして二人でいられるだけで僕は十分幸せだよ。君と出会えてよかった。歯の吹くようなセリフを。この辺かな？城前広場。これ？屋敷？こいつか。あんまりこのイケメンと組んでる印象ないけどな。この刀身が。へー、なかなかいい店じゃないか。いらっしゃい。うちで扱ってる品はどれも全部一流の品物よ。じゃあ一流の宝石、例えばオーブなんかも扱ってるのか。オーブって何に使うんだろう。あ、兄貴。あ、射程なんだ。久しぶりだな、デク。兄貴、カミューの兄貴、お化けじゃない、本物の兄貴だ。無事でよかった。ずっと心配してたんだよ。おい、ひっつくな。離れろ、むさ苦しい。ねえ。たく、調子のいいこと言いやがって。この店だって俺を裏切ってオーブを売った金で始めたんじゃないのか。裏切るわけないよ。兄貴のことは一日だって忘れたことなかったよ。店も兄貴を助けるために始めたんだから。肝心のオーブは？はあ？俺を助けるため？なんだそれ。大体元盗賊がやってるにしては随分立派な店じゃないか。私、盗みの才能はいまいちだったけど、商売の才能はあったみたいよ。
兄貴が捕まって、なんとか命だけでも助けようといろいろ考えたのよ。ほっといたらどんなひどいことされるか。胸に下げてるやつに、オーブか。だから私オーブを拾ったと嘘ついて、返した王様にオーブを返したのよ。それでもらった賞金で商売始めたのよ。商売で稼いだ金は城の兵士にばらまいて、兄貴が早く出てこられるよう裏から手を回したってわけ。はあ、牢の床にでかい穴を開けても見つからなかったのはそのせいか。妙に感傷が緩くて気になっちゃいたが。でしょでしょ、きっと私の渡した賄賂が牢の兵士たちにも聞いていたんだよ。わかった。だがって悪かった。礼を言うぜ、相棒。兄貴、わかってくれて嬉しいよ。けどな、俺でオーブは行方知れずか。それなら大丈夫。安心しちゃってよ、兄貴。ちょっと店の外までついてきて。信用できるのかな？できんの？私はデクのズーマーなのが、こんな可愛い嫁さんもらってんのかい？羨ましい。主人から聞いていましたよ。狙った獲物は逃さない。天下に轟く大泥棒神。お会いできて光栄ですわ。いや、俺じゃないんだけど。あ、俺の後ろにいんのかな？見えないけど。へぇ、いい店食べてんじゃん。大丈夫？ここでなんか、兵士の皆さんとか呼ばない？大丈夫？あ、何も信用できないよ、俺。何に安心しろって言うんだ？私、国にオーブを返した後も、人を使ってオーブの行方ずっと追ってたのよ。兄貴が大事にしてたのを知ってたからね。オーブはグレイグ将軍が南のデルカダール神殿に移して厳重に守ってるらしいよ。厳重に守ってたらもうどうしようもないだろう。確かデルカダール神殿はここから南東。お前の住んでた石とかいう村も多分同じ方角だな。なるほど、手間が省けてちょうどいい。早速デルカダール神殿に向かうとするか。デク、お前も一緒に来るか。でも商売途中でしょ。残念だけど行けないよ。商売始めた後、私嫁さんもらって、それに店のこともほっとけないよ。そういや、お前は昔から商売やりたいってよく言ってたもんな。分かったよ、嫁さんを大事にしろよな。いい兄貴だね。それじゃあ足がつかないうちに出発するか。デク、世話になったな。達者で暮らせよ。お金ちょっともらっても。兄貴も元気でね。あと連れの人も。私の分も兄貴のことをよろしく。俺見ながら言うよ、それは。あ、最後だけ見るのね。南門は兵士だらけで突破は無理だな。グレイグの部下が相手じゃ賄賂を握らせてってのも難しいだろう。結構忠誠心あるね。仕方ない、遠回りになるが、デルカダールの丘の南の裏道を抜けてデルカダール神殿へ向かうか。ついでに一種の村にも寄っていこう。というわけで一度仮装に戻るぞ。兄貴、あっちから行くって言うならくれぐれも気をつけてよ。何？なんかいいの？あの先に広がるナプガーナ密林は、迷い込んだら二度と出られない危険なジャングルって話なんだよ。噂に聞く秘境、ナプガーナ密林か。だが道はそれしかないんだ。上等だ。やってやるぜ。勝手に話進めてるけど、俺の話何も聞いてくれんな。もうちょっとな、あるだろ。なんか話したがってるっぽいけど。ちょっと話していく？オーブはグレー、ああ、これは聞いたな。はいはい。ありがとうね。なんか選別にちょっとね、アイテムくれてもいいのに。ねえ、なんかその辺は、あれなんだね。あんまり聞いてくれないんだね。
よし。これここ通っていける？あ、いけるいける。あ、この人か。二人の英雄の人か。よし。なんか赤い本探せとか言ってたけどね。この辺本とかありそうにないし。でも結構さ、入れるとこって、わお。え？なになに？どうした？メアリーが屋根に登ったもん降りてこないの？誰か屋根の上にいるメアリー助けてあげて。あー、いいよ。メアリーを助けてを引き受けました。うん。このマッチョは役に立たんみたいだからね。屋根の上か。え、だったら、さっきみたいにさ、あの、ロープみたいなんで、辿って、メアリーってなんだ？猫か。高いとこ好きだからな、猫はな。屋根の上、そんなんいたっけ？さっきのとはなんか別のあれなのかな？いる？どっか。メアリー。え、さっき子供がいたのが、そこでしょ？あれか？なっと。あ、こっから登れる。なんかいたね、さっきね。あれじゃないのかな？これか。お、メアリー。にゃーん。にゃーん。猫のメアリーの足が小さな穴に挟まっているようだ。メアリー助けてあげますか。穴から出した。にゃーん。助けてあげた。よし。よし、オッケー。お兄さん、メアリー助けてくれてありがとう。これはその、お礼を受け取って。猫砂を受け取った。いや。別に、あの、必要としてないとか、そういうのじゃないんだけどさ。あのね。俺、猫、この世界では飼ってないからさ。俺、あの、本来の俺は飼ってるけどね。でも、必要かって言われると、ちょっと、どうかなーって。そういうのなんかこうね、あの、金銭とかさ、そういうのの方が、この世界では嬉しいかなって思うけど。猫砂もね、種類あるからな。デオシート引く用のやつとかさ。それ間違って買っちゃってさ、めっちゃ余ってるんだよね。宿屋一泊してった方がいいかな。回復するか。はいはい。回復させてくんないんだね。オッケー。そのまま行こうじゃないの。なんか強そうなじいさんがいるな。わしもその昔は札付きのワルでの毎日のように悪さを働き、しまいには力にぶち込まれたんじゃ。未来ある子供たちに同じように道を踏み外してほしくないからの、こうして夜回りをしてるんじゃ。悪い子はおらんかって、あれじゃん。ん？死んでる。おお。子供だけで生きていけば大変だけど、この街はよくあることだよ。僕らなんて仲間もいるし、家もあるし、結構ラッキーな方さ。強い子だよ。あ、すごい追い詰められてる。勘弁してくれ、犬だけは。犬ね、可愛いんだけどね。やだな、オイラに話しかけれた、あんた想像ついてるな。実はとっておきの裏情報がある。今なら5ゴールド。あ、いいよいいよ、払う払う。板切れの上には、板切れの上？板切れの上ってどういうこと？え？裏側、真後ろにある板切れの上。ん？いや、ちょっと待って待って。板切れの上ってどういうこと？板切れの上ってどういうことだよ。板切れの上ってどういうことだよ。あ、ここ？あ、そういうこと？裏っていうか横じゃん。マジかよ。お前じゃろ。お前じゃろ、完全に。めっちゃノリノリだ。そういえばいつもこっそり私の踊りを見に来る男の子、今日はいないの？かくれんぼかしら。あの子、いろんなところに隠れてるから、街中の噂話に詳しくて、話を聞くのがいつも楽しみなのよ。へぇー。この近くにいんのかな？ってなると、
こういうとこだったりするんじゃないかなと思うんだけど、いないな。こっそり見てるってバレてんのめっちゃ恥ずかしいだろうな。結構きついよな。ここか？ちょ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 。ここな気がする。よし。あれ？オッケー。で、多分上から見てたりするんじゃない？変態さんだから。変態ボーイ。どこだい？いない。いない。あ、こっちか。でもな、あ、なんかある、なんかある、なんかある。なんかいる。え？なんかいたよね。え？まあ、いる。あ、いる。素早さの種を見つけた。これ、お前はなんだ？え？オープニングにいたな。オープニングっていうか、一番最初にいたな。何？何なんだ、あいつは。ここはデルカダール、城下町の仮想、豊かさに見捨てられてました。ああ、ここは、見たら。ん？ナプ川の密に行きたいって、それは町を出て南の方だ。あ、南か。オッケー、ありがとう。はい。ということで、じゃあここで一旦区切りましょうか。それでは、ご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。